反対ロシアの戦です。今、フィリピンズ武島では大型台風ロネットの直撃を受けて、たくさんの地域、人々が苦しんでいます。3000以上の地域で、未だにまだ台風からですね、2日かかったんですけど、まだライフラインが確保できてないような状況です。70以上の地域で、交通の被害にもあってですね、倒壊した家屋、それか